ザ・クリエイティブジャム。このザ・クリエイティブジャムはクリエイターの4人が週に1回クリエイティブな雑談をするトーク番組です。はい、こんにちは。はい、こんにちは。こんにちは、多田健二です。祖前大坪です。隼人と申します。これ始まって以来のね、はい、初めてですよ。自己紹介から始まる、ね、普通は絶対ここから始めないといけませんね。これが絵を描いております。よく隼人でございます。音楽を作ってますこう普通はなんかこう言うんですかね。そうですね、デザイナーの多田ですとか。そうですね、だってみんなそれぞれね、うん、職種がそうですね、まあ同じクリエイターという ごそっと分けるとね、うん、その中には入りますけど、これあれじゃない、企画としてじゃあ今後、うん、嘘肩書きを言いながら名前を言うっていう。こんにちは、ジャガイモ農園をやってます、祖前ですみたいな。もうわけわからない。大喜利始まり。大喜利始まりだった。あ、でもちょっとね、ちょっと面白くなかった時はしんどいですよね。ね、はい。その後滑ったまんま、そうそう、滑ったまんま始まる。ずっとちょっとなったままね。微妙な汗をかきながら。汗をかきながら。そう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 。ね、そうそうそう。たまにぶっ込みながらね、やっていこうと。はい。ということで、まあ。どうですかね、もう今や、はい、今更感すごいですけど、はいはいはい、その YouTube をもはや見ない日はないと思うんですよ。そうですね。祖前くんなんかも見ますか。めちゃめちゃ見てます。あ、僕なんなら YouTube プレミアムなんで。ああ、はいはいはい、広告を飛ばしても見てたりとかするんですけど、うんうんうん、あれもあれ慣れたら広告あった時のあの感じに戻られへん、ね、戻れないです。僕も本当に戻れないですね。うざすぎて会ったことすらもう忘れるもんね。そうで、久々に一回 YouTube プレミアム蹴れた時に、はい、広告流れてたんですけど、はい、なんかまあ脱毛とかしかないじゃんみたいな。ああ、いや、そうですね。SNS で稼ぐとか、こんなに広告の質って落ちたんだ、SNS で稼ぐめっちゃありますね。もうイーロン・マスク YouTube を買収してよって思いながらね、Google から引き抜いて。僕詐欺に引っかかるぐらい の機械音痴なんで、思いっきりまだ課金してないですね。いや、まあまあまあ、あれはだから本当にいいと思います。高いですからね。1180円ぐらいとか、あとまたこのねファミリーなんとかっていうのは家族全員も慣れて、いやでもめっちゃ快適ですよ。いや、そうですよね。めっちゃ快適。僕もずっとプレミアムです。プレミアムになったら YouTube っていうアイコンがプレミアムってなるんです。ああ、いいですね。かっこいいですよね。かっこいいですよね。ちょっと優越感みたいな。プレミアムいうロゴ変わるんやみたいな。なんかたまにちょっと季節外れで、季節ごとになんか謎のロゴになるとかじゃないですか。あ、はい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 、あれやめてほしいですよ。プレミアムがいいのに。もうスタンダードが一番いいよって。そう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 。ってことで、僕もね、はい、もうずっと、もう僕は本とか読まないんで、うん、YouTube がもうその情報のこのね、うん、インプットのこう週になるわけですよね。いろんな時事ネタから、はい、まあ、なんならここら辺で喋るその雑談のトークネタの元も全部 YouTube で、はい、まあ、ネタを仕入れてるっていう感じなんですね。はいはいはい、いろいろこう見ながら、これおもろいなってなったら、こう、あ、 YouTube で今度しゃべ、ね、ここで喋ろうかなみたいな。でそれで最近のお気に入りが一つありましてね、これは皆さんにおすすめできるというよりも、はい、完全にこれはもう僕とか、まあ、なんなら世代とか、はい、この思考とかすごいよるんちゃうかなと思うんですけど、なるほど、ロザンっていうね、はい、コンビをやりますね。笑い芸人の、ね、笑い芸人、はいはいはい、あんまりあんまりめちゃくちゃそのテレビで見たりとかそんなしないじゃないですか。クイズ番組でよく見てとか、ね、宇治原と、うん、菅って可愛い顔してる方が菅さん、はいはいはい、でクイズに出てる方が宇治原さん、はいはいはい、兄弟出身の頭いい、うんうん、まあ、なんか朝のなんかちょっと番組に出てるとか、ね、まあ、そんなぐらいのイメージじゃないですかね、うんうんうん、でこうなんかの検索に引っかかって、はい、ロザンの部屋っていうYouTube 番組を持って、はいはい、チャンネルを持ってはるんですよ。で、ほんまに楽屋でそのロザンの2人が、はい、ただこうテーマについて喋るっていうだけの、はいはい、まあ、ほんまに10分ぐらいの、はい、ただそういう感じのチャンネルなんですけど、はいはい、それをまあまあたまたま時事ネタがあったからその流れてきたんでしょうね。うん、で見てたら、あの2人は、うん、なんかね、やっぱりテレビに見てるのと印象が違うくって、その可愛い顔してる人が菅さん、はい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 、でこう宇治原っていうのがね、はい、なんで宇治原だけあの呼び捨てんだね宇治原さんがまあ頭いいから、なんか頭いい宇治原さんの方がこうパワーバランスが上で、はいはいはい、なんかこう可愛い顔してる菅さんの方がなんかこうね、なるほど、聞き役っていうか、うん、そんなのなんかなと思ったら逆で、はい、
実はそのあの二人はもう基本頭いいんですよね、やっぱり話聞いてると、うんうんうん、頭がよくって、はい、一つのテーマで深掘りするんですよね、うん、話をね、はいはい、でそれがあのノリが、まあ、例えば自分とか、まあ、藤原くんとかもそうやけど、うんうん、こうその感じで話してるノリにめっちゃ似てるんですよ、はい、だから話してる内容とかも、はい、あーめっちゃそれ分かるっていうね、濃い話なんですよね。なるほど、そうなんですね、うん、であのよくね言われる、まあ、例えば女の人が男の人見た時に、はい、うんちく語る系うさくさいよねとか、ちょうざいよねっていう、こういうノリあるじゃないですか、はいはいはい、はっきり言うとこれなんですよねあのうんちくを語る系の、まあ、うざいと一見見られるような感じの話なんです、はい、なるほど、いやこれそう思うけど俺はこう思うでみたいな、一見、うん、それうざいんちゃうんっていうね、はいはい、今ちょっとチャンネル見てみたら本当になんかあの素人がサムネイル作りましたっていうぐらい、でもめちゃめちゃもうそれって書いてある、うん、アイドルの恋愛禁止についてと、うん、はい、えこれも税金かかるのとか、確かにもうそういう系ですよね、うんちくが。でもあのこうパッて見たら、うん、あの何のテロップも入ってないです、もうただ固定で2人でこう本当に楽屋で喋ってる、本当にあれこれ楽屋でこんな感じで喋ってんなんで、2人で大笑いしてとか、はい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 、でめっちゃ仲はいいんですよね、そういうのはもうそれまたそういうのも込みで面白いんですけど、うん、なるほど、内容がこれはみんなが、うん、これ嫌いな人もおるよなっていう、なるほど、うん、特に女の人はこういう感じで、例えば飲み屋とかでこんな感じで話された子嫌いやろうなっていう感じはあるけど、俺は大好物ですよっていう、うん、なんならこの中に入ってこれをめっちゃ語りたいですって、あ、なんならこれ俺これですっていうね俺これこのタイプですここに間に入っててもあの全然話できますっていう、でこれが好きなんですよ。なるほど、あ、だからこれ年齢もあると思うから、ひょっとしたらソゼングとか、はいはい、はい、うん、ハヤト君聞いたら、はい、いやちょっとこれ嫌ですわ、ね、いやでも このこんな大人の人と話すのめんどくさいっすわってなるかもしれへんけれども、俺とかは分からへんよ、分からへんけど、はい、これめっちゃええわ思って、うもう全部乱すんですよこれ、で全部乱すと、はい、今ソゼン君言われた、はい、なんかこうサムネ、うん、一見あの素人っぽいやんか、言えますね、うんうん、これがなんでかっていうのがね、これが奥深い理由でこうなってんねや、 なんでテロップ入れてないか、めっちゃお金かかってないやんと一瞬思うんですけど、うん、はいはいはい、これがね、うん、まさに分かりますわみたいな、これもそうなんですよ、だから理由あるんですよ、俺がやってる、まあ、例えばこういうポッドキャストもそうやし、まあ、絞るわけなんかもう完全にそれと同じっていうか、あれって外に向けてやってないですよ、ね、なるほど、うんうんうん、あれって本当に4人だけが、ね、ういう、ね、楽しければいいやという、アーカイブ、ほんでもうあれは別に、まあ、例えばそのサムネは作りますよ、うんうん、ね、でもあれもなんでかって外に向けてるというよりかは、登録者数40人のサイトじゃないやんっていう、チャンネルじゃないやんというそのサムネとこのギャップっていうか、もうこのサムネで登録者数40人しかいいのっていうのをこう受け狙い、あれパロディでやってるだけだから、まあそういうこう楽しみ、自分たちで楽しんでる。でこれもあの、まああのロザンの部屋っていうのもあのメンバーズがあるんですよね。ああなるほど。だからこの編集もしない、うん、サムネもこんな簡単にやってるっていうのは、これ広げちゃうとどうなるかっていうのが、うん、あのロザンの、これはねロザンのこの2人が好きな、この内容が好きな人たちだけが集まってきてほしいという、それ大事っすよね。コメント欄がもう秀逸っていうか、賢い人たちしかこう閉鎖できない SNS というか、そうそうそう、それを目指してっていうか、でそのコメント欄でなんならそのテーマを引っ張ってきたり、ね、これに対してメンバーでもこれについて話して、うん、で分母は広げないんですと、うん、広げちゃうとコメントがね、うん、いろんなコメントがこう来るから、はいはい、コメント拾えなくなるんですよ、確かに、だからこのもうテロップもつけないし、うん、はい、もうこういうあのお金をかけずにやってるっていうのも人が集まらないような仕組みでやってるんです。
めっちゃわかるそれ。あ、それでこうなった。だから一見これではわかんないですよね。確かに深くこれを何個も何個も動画を見ていかんと、この二人のやってること、二人の考え方わかりませんね。これはそうなんやね。それめっちゃいいっすね。そうなんすよ。で話してることっていうのは、なんならね、僕本来はお二人にもこれを勧めたんですよ。こういうことを絶対に今の年代から、はい、そう聞いてた方が絶対いいっすね。僕は正直こういうのめっちゃ聞くタイプで、でなんならあの世代柄というか 1.5 倍速とかで聞いてるんですよね、僕の方って。そうだ、あのそうなんですよ。僕はめっちゃ見る派なんで超わかるんですよ、うんうんうん、ああはいはい、ぜひねこれね、僕もポッドキャストもともとめっちゃ聞いてるんで、こういう会話ばっか聞いてるっすね。ああいいっすね。まあ珍しい方だと思います。そうそう、珍しい方の中にでもここに入る、でも全く同じっすよっていうね。でこう聞いてると奥が深いな、へへそうなんかっていうのもそうっすね、あるんすよね。なんかこうなんだろう、僕らって普段こうやってネットとか見ると、その調べたら答えが返ってくるって、このワンレスポンスだけを体感しがちなんですよね。でもほんまは人と話すってもっと深いものだったりして、このなんでしょう、人がこう会話していって、会話した先にものすごい深い一点にたどり着いて2人が納得するみたいなのを、なんか違う視点から見て体感すると、人と会話するってこういうことなんだってなんか理解してくるよね。そうですね。そうなってった時に、あ、人と話して自分の思いを伝えることって自分にとっても相手にとってもものすごく相乗効果があるものなんだって気づけるんで、結構僕それでポッドキャスト聞き出して、そういうなんか何でもない会話っていうのを30分とか1時間とか聞くっていうので、だいぶ気持ち的に成長した感覚はあるですね。僕はこういう雑談系が好きなんですよ ね、 すね。あのこのまあロザンも聞き出したのと、前から言ってるそのね、あのキングコングの二人のあの雑談 も、 もうあの30分ね、やっぱまあプロやなと、そうですっていうね。そう、本当にいろんな、まあ、結構前の宗教の話題でも言ったと思うんですけど、やっぱ宗教と政治と、まあ、性愛とか、はい、ああいう価値観っていうのはやっぱインターネットで調べると、うんうん、有識ある人間しかちゃんとした情報にたどり着かないというか、結局見たいものしか見ないっていうフィルタリングがかかるすごいいい装置になっちゃってるから、そうですね、結局調べるんだったらこういう、じゃあ例えばアイドル禁止の、周りのタレントが気をつけていることだけだとこれしか分かんないじゃないですか、うんうん、で話している中でいろいろ分かってくるじゃないですか、うんうん、中には聞きたくない情報もあるであろうと、 そうですね、そこもちゃんと摂取できる環境として、うん、やっぱり音声コンテンツとか動画とかはすごいやっぱいいなっていう、だから喋んなくても、そうだからこういうね、なんかこう振り見、うんうん、一般表面的には分かれへん振り分け機能って結構あるなって思うんですよね。はい、まあ、こんなんも振り分け機能じゃない、このサムネだけ見て、あ、編集してないやんとか、アーカイブ入れてないやんってなったら、まあもうええわっていうのは、そういう人たちはこれ見ないんで、このチャンネルに興味をまず持たないんで、ごそっとこうね、そうですね、で実際何かで興味を持って聞きました、でまあ、あ、こんなんやな、まあまあまあ楽屋の話やなっていう人はまあ聞かへん、でもあ、これちょっと面白いなこの2人でちょっと思ったら他の動画行く、そうですね、で他の動画行ってどんどん見て、あ、面白いやんこの2人、まあ登録してね、このメンバーになるとか、こうそういうのって関門があると思うんですね。確かに、そうですね、で僕はこの振り分け機能って呼んでるんですけど、はいはい、それがもうあの振り分けられていくっていう ね、 そうですね、でこう残って残って深く、こう残った人、あなたたち残ったんですねっていうね、要はこの人たちだけで、あのもう本当にもう話が分かるというか、価値観が一緒とか、でそれの中でこのちっちゃい世界やけど、もうここだけでいいじゃんっていうね、広げるっていうのは、まあ何らか広げる理由があればいいけど、まあここで別にいいじゃんっていうね。いや、結構そのあれを応用して、あれその技だけで国政政党になったのが NHK 党なんで、まさしく、あ、はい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 、やっぱ選挙って一番国民がなんだかんだに見られる、国民に見られる場所、で広告塔としてたかだか数千万でめちゃめちゃにいろんな人間に見られるっていうのはすごい広告塔だと。でそれを含めて、じゃあ選挙放送でちょっと過激なこと言ってみました、それについてあいつバカだろうっていう人もいます、そこで1200万人の人が見ました、12万人100分の1の人が調べるだけで、もうその人たちは興味があって、でそれを聞いて納得してくれると、
もうそしたら12万人もゲットできるね、立花さんね。そう、まあ、そういうのは分かってやってるって、ね、そう、それをちょっとやれば、まあ、100万人も100万票もあれば、あの国政政党になれるわけですから。ガーシーも当選させたしね。そう本当に結局そういう時代になっていくっていう。どんどんその音楽とかもやっぱその買われる、いくら稼ぐかじゃなくていくら再生されるかの時代になっちゃったから、どんどんみんなやっぱ数をめっちゃ求めちゃいがちなんですよね。やっぱその中でいかにふるいをかけるかっていうのが、いや間違いないですね。それのいい例としてやっぱオンラインサロンみたいなこういう形もあるし、いかにふるいをかけるかって結構大事なんだなっていう。そうですね。あとなんかなんて言うんでしょう、そういうこういう情報を発信できる世の中だからこそ、僕が勝手にこうやっていっぱい発信をしていくことで勝手に濃いとところで繋がれる仲間ができていくんですよね。それはあるわよね。そうですね。だから東京とか行ってこうポって行ったところでふと僕の SNS 見てくれてる人と会ったりしたらめっちゃ仲良くなったりする。よく見てますって、あの時ああしてましたよね、あそうなんですよ、僕こういうことがあってねって話せる。でもうそこで結構友達になれるみたいな。あとあの17ライブ一時期やってた時あれ、そうですね、あれはあれでよかったよね。そうですね、よかった。本当にその見に、あ、見て、そう、ハヤト君ってこんなところでこんな風にやってんねやっていうのがこう分かったら、そことこうね繋がったりとか、やっぱそれであの今でもあの依頼くれたりする人もいますね。最近はちょっとやれてないですけど、やっぱ一昔前 SNS で出会うってなかなかできなかった、まあ、やっぱ抵抗があったのに、ここたかだか 3,4 年でこんなに、そうそう、ね、こうコンフォートゾーンがなくなったというか、みんな、とりあえずみんなあのインスタとかの DM でもうすぐメッセージして仕事になるみたいな、そうそうね、もうこう、ね、そういう時代だからこそ、まあ要は何でもできちゃうから、まあやっぱある程度の敷居だてもやっぱ必要だな。確かにそう思ったらあれですよね、タウンページに電話番号載ってたのと今変わらない状態になってるんですよね。そうすごいもんですね、回り回って載ってたんすよね、あれ。そうですよね、載ってたんすよね、住所とね。もう変わらへんすもんね。そう、あんま変わんないですよね、実はね。いやだからいいですね、こういうなんかこう閉鎖的なっていうのは、まあなんだかんだちょっと前から言われてトレンド入りするかなみたいな感じでしたけど、まあなんだかんだあのやっぱマジョリティ、マイノリティはマジョリティに勝てないのはまあ当たり前のことというか、マイノリティが大多数になったらそれがマジョリティになっちゃうんで、まあ、絶対に。そうそう、だから物事の本質っていうのも、まあ、例えば成功者っていうのもそうやけど、絶対一握りなんですよね。これがこう全体にはならないですよね。全体になったらそれが当たり前になったりするから。だからね、 ある時からね、僕その正規分布の法則っていうね、はい、こう正規分布ってあるやん、こうこうこう、なってだからよく言うのは、よくこれで有名なのはその刺身の法則とか、まあアリのほらアリのあれでも例えたりとかするやん。はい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 、2対6対2の法則。そうそう、2割は絶対優秀なアリがおって、で2割は絶対働かんやつがおって、この6割はどっちにもつくやつ。でこれをこの本ではこのね、その中の2割の優秀なやつだけ集めたらっていう話があるじゃん。あれがのその正規分布の法則なんですよ。はあ。仕事とかなんかしてても、いや なんでこれが分かれへんのとか、なんか頭のいい人ってストレスためやすいんですよね、なんかやっぱね。ああ、なるほど。なんでか言ったら自分がこう分かってるんで、対分かってない人たちを常に相手にしないといけないんで。そうか。あの頭のいい人って絶対もう怒りっぽいんですよね。ホリエモンとか見とったら怒りっぽいやん。怒りっぽいですね。あの感情あれもうしゃあないんですよ。でもあれをこう落としどころをね、はいはい、どこにこうやって だってそれはずっとも怒りっぽい環境にこう置かれてしまうんで、理解できない。確かに確かに。だから一郎とか、例えばなんか武豊とか、やっぱりこう一流になればなるほどそれを分かる人がいてないわけやから、こう極めれば極める人とほど、あの理解者が少なくなってるし、分からへん人がどんどん増えていくんですよ、自分がこう極めてったら。ここになっていきますね。はい、ということはもうあの孤立にする、孤立になるか、ストレスため、なんで分からへんねんってなる、になっていくんですよ、これね。でこれのやっぱ唯一落としどころがあるとすると、正規分布を理解する。なるほど。このもうそれはそうなってったら分からへん人の方が多いだろうとか。確かにそれを納得してしまえば、そうそう、だからこう、なんで怒るかっていうと、いやなんでこれが分かんないのっていうことなんですよ、はいはい、いやちょっと考えたら分かるやんっていうことなんですよ、集約すると。いやでもそれが分からへんから分からへんから、はいはい、なんならね、その人はこう勉強して知ってもたから、
ね、分かるけど、はいはい、他の人は知らへん人が、まあ、大多数で、え、世の中っていうのはこれで回ってるんだっていう、はいはい、こう上下とかじゃなくて、この正規分布で会社も成り立ってるし、なんなら思い込みは9割あると思うんですよ ね。で本質を分かってる人は1割おると、でもこれが10割にはならないですよ、そうですね、だから思い込みで成り立ってるんだな、これでうまいこと回ってるんだなということをこう理解できれば、腹も立たない。そうです。そうですね。声優ね。あ、僕は本当にこれを潜在的にできてたのがすごいラッキーでした。あ、そう。はいはいはい、俺はもうなぜなら、はい、もう前世がそれ宿屋の主人で農家の奥さんで宣教師ですよ。宣教師なんです。俺はもうすべてをこう、ね、達観すると。達観すると。23で達観する。これだけはもう僕強いなと思いました。そうですね。自分を褒めたいですね。わかるです。でも僕もあの、まあ、昔からずっとめっちゃもう優しすぎるってずっと言われてるんですけど、あの僕ただ動じないだけなんですよ。都合がいいわけじゃないですよね。それはなぜなら思想家であり修行僧や。もう一番強いな。それはもう3回ぐらい前のポッドキャスト聞いてもらったらね、分かるんですけどもね。僕らの前世のね。いやでもね、ほんまにね、いや僕どっちかというとね、もともと多分短期なんですよね。短期でめちゃくちゃめんどくさがりなんですよ。でそれをこう自分でそのストレス溜めるのは嫌だということで、仕組みで、あの思考でこう考えてったり、習慣化する仕組みとかを考えて、まあ要は仕組みで自分をもこう変えていくっていうね、脳内ハックしていったんですね。それを自分であの作ったシステムをインストールしながら、それをアプリを活用していくみたいな感じなんですよ。それでもなおやっぱ人助けじゃないですけど、こうやっちゃうのはやっぱ宿屋の主人だ、宿屋の主人だから、そううまい具合に噛み合わさるんすよね。だからひょっとしたら宇宙人なんかじゃないか。いいですね。この宇宙人絶対思う時あるでしょ。なんか宇宙人なんだな俺はっていうね。なんでこんなにこういう話が普通に入ってくるんだろうなみたいなのがありますけど。でも宇宙でも地球人を相手にしないといけないんで、地球人のふりをしないといけない。ああでもそれぐらいのマインド大事ですよね。だから地球人のこのね、もうなんならこう俳優なんだとね、地球人のこうふりをして、地球人とこうコミュニケーションしてみたいな、なんてすごいんだみたいなね。そうなんですね。大事です。僕逆に自分人間やなっていう認識しか逆にないっすもん。いいですね。これやっぱね来てますね。その宇宙の話とか、はい、でそのキリスト教の話とかっていうのも、はい、なんか自分自身ここのベクトルから持ってったら理解できるっていうところを伸ばして、はい、あ、うん、そこは理解できるなって感じなんですよね。はいはいはい、あくまで僕自分でしかないというか。すごい。この中でヒットするものがあって、ここと関われるならここまでは理解できますよって感じですね。さすがやっぱ思想家とね、修行僧と思想家が。ちなみにこの回から聞いてる人はちょっと怪しいと思うので、前回前々回ぐらいですかね、前々回前々前回か、ね、いやちゃんと地に足ついて話してますんで。でもね、ほんまにね、あのやっぱり現実世界に生きてるということは、現実の要はその言葉であったりとか、やっぱりそこでね、ちゃんとその生活も仕事もせなあかん。そうですね。でやっぱりそのね、いくらやっぱりその僕とか、まあ藤原くんとかも多分そうやけど、その本質的な仕事をするんですよ。まあデザイナーっていっぱいおるじゃないですか。はいはい、いっぱいおるんですよね、デザイナーね。で多分ほとんどのデザイナーは、俺はそのお客さんの言われたことを形にするのがデザインの仕事やと思ってる人がめっちゃ多いんちゃうかな。なんならその顧客満足度をまあ上げるために、お客さんの言うことをめっちゃ聞こうとか、それを形にしてあげようとかって思ってる人がめっちゃ多いんちゃう。だからもう言われたことしてくださいみたいな、こうボールドにしてください、赤いのにこれしてください、この写真じゃなくてこれ使ってくださいって言われたら、はい、わかりました、はい、終わりました、お任せあれみたいなね、はいはい、っていうデザイナーが、なんそれまたその仮にね、そうじゃないのになと思ったとしても、はい、いやーちゃうんやけどなと思っても、それを多分言わないと思うんですよ、まあ、お客さんに対して。仕事だからっていうね、すごい、まあ、ある感じ で、うん、で僕はこれ逆やなと思ってて、はいはい、いや仕事やからこそ、うん、プロの仕事をしないといけないんじゃないかって常に思うんですよね。そのプロの仕事っていうのは何かっていうと、やっぱりそのたくさんデザインしてきました、はい、なんならその僕とか藤原くんはそのデザインもあるし、
コンサルもちょっと入ったりするから、そうです、ね、そうですよね、そのプロモーションするにはこうですよ、うん、これは使ってはいけませんよっていう、うん、その事例がたくさんもうデータとしてめっちゃあるわけじゃないですか、うん、そうですね、だから大体これがやったらあかんよとか、うん、これ落ちるポイントですよっていうのはもう分かってるわけです、うん、こっちにデータ持っとるわけなんですね、うんうん、でお客さんっていうのはとかくやっぱりその感情が感情を優先するんで、うんうん、まあ例えばお申し込みめっちゃ来てほしいとか、あそうですね、チラシとか作るのはそういうことじゃないですか、そうですね、うん、もっとこう仕事欲しいとか、はいはい、まあ、そういうことで来るわけなんですけど、もちろんこっちはそのデザイン仕事もらったらそれを結果出すのが仕事なんだけれども、はい、うん、ここでポイントなのが、はい、お客さんはさっきも言ったように感情から来るんで、うん、もっとこれを言いたいとか、うん、これもっとこう乗せたいとか、うん、この感情が入るんですよ、はいはいはい、うん、その時にここです、ね、その時にこのプロの仕事っていうのはどうですかっていう、ここでね分かれると思うんですけど、あ確かにな、これね、いや僕これが僕がこうプロの仕事ですよと思ってるのは、はい、ノウハウありますこっちに、めっちゃデータもあります、うんうん、これをやったらダメですよっていうのはあります、うんうん、ここではい分かりましたそうですよっていうのは僕はプロの仕事をしてないんじゃないかなって思うんです、いやこれやったらあかんって分かってるんですよね、そうね、うん、そうっていうことはこれをプロっていうのはいや専門的な立場からこれはやってはダメなんですよ、実はこれがいいんですよ、うん、っていうことをここで伝えるのがプロの仕事ですよね、まずそうですね、そうですね、目的がそ、まあ、本質的に広めるためやったら、うん、それに付随してないものができてしまったら意味がないんで、ね、仕事ってめちゃくちゃシステムは簡単で、うん、信頼されて仕事をもらえるんですよ、そうですね、ね、この仕組みっていうのはもう全然変わんないので、うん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 、だからここで信頼を失うことがマイナスじゃないですか、そうですね、でここで、ね、例えばもうめっちゃ目立たしたいからって、うん、みんなボールドにするみんな色をつけるとか、うん、ほっといたらこんな感じになるんですよ、で見て見てっていう関係のない写真とか持ってきたりするみたいな、うんうん、いやその見てみては分かるんですけど、これは仕事は関係ないですよね、はい、あなたが個人的になんかこれ自分でなんかね、うんうんうん、なんかと作ったから見てほしいみたいな感じになるのは、はい、このお客さんには関係ないですよねと、そうですね、でそれを入れちゃうと見てみて感が出るものとか、うん、お客さん引きますよっていうのは、これは誰でも自分がそっちの立場だったら分かるんですけど、うん、でもこの逆、自分が作り手になった時に、作りたいのは依頼側ね、うん、だった時にこれ入れてこれ入れてこれ目立たせてくださいってなるんですよ、うんうん、でそれを入れたらいやマイナスになるんですよ、結局ごちゃごちゃになるんですよ、うん、そうですね、ほっといたらみんなボールドにしてくださいみたいなことなんですよね、お客さんからするとね、うん、iPhone, iPhone の設定でね、なんか全部太字にしましたね、見にくいんじゃないですか、結局ね、結局、うんうん、見にくいっていうか、みんなボールドにしたらみんな目立たないんですよっていうことなんですよ、そうですね、いやあのボールドっていうのは目立たせるためにあって、目立たないところと目立つところがあるから、はい、この両方切るんすよっていうことですね。でもお客さんに任してると全部もうボールドに、みんな赤字にしてくださいみたいな、はい、いまあ、ことなんすよ、ね、でそれをしたら、はいはい、目立ちませんよって言わなあかんのが僕はプロかなって、いや間違いない、だからこれが結局、実際それを言うかどうかって勇気がいることなんですね、まあ、勇気がいる、ね、そうですね、なんかお客さんに対してなんか反論じゃないけど、いやこれはこうなるんで目立ちませんよと、まあ、言い方もあるかもしれないですけど、そうですね、反感を買ったっていう感じになる可能性もあるってことですよね、そのリスクはねめっちゃあります、もう、大概ほんでそうなります、えみたいな、そうですね、デザインっていうこのなんかちょっとセンスっていうものも入ってる分野になると余計にちょっとあったりしますよね、まあ、まあ正解がないっちゃ正解ないじゃないですか、それね、うん、でもやっぱりその本質的なノウハウはやっぱりあるんですよ、それですね、私、うんうん、やっぱ第三者と作るわけじゃないですか、要は仕事を頼むってことは、いやじゃあそうです、ね、第三者の意見がないといけないのに依頼主に同情してどうするんやっていうのは僕はちょっとあるんですよ、あなるほど、だしもし本当にお金稼ぐなんかそういう人って中途半端にお金を稼ぐためって言ってる人が多くて、本当にお金稼ぐんだったらそこで
ちゃんと自分のクオリティとして担保できるものを作んないと、うんうん、じゃあ全部ボールドにしました、それを見てダサいと思った人は頼まないじゃないですか、うん、いや長期的に見たら絶対仕事は取れないと思うんですよ。いやそうなんですよね、うん、その上でこれ要はそのボールドにしてくださいとか、ここは赤にしてくださいって結構あるんですよね、うん、これ普通にね、うんうんうん、普通にあるんですけど、うん、これね、いやこれなんかこう僕いつもそのまあブログとかにも書いてあるけど、はい、あの違うものに置き換えるんですよ、ちょっと飲食店に置き換えるんですね、僕ね。ああ、いや、いいですね。これはおかしいということはあんまり普段分かってないし、こんなことめっちゃ普通やとみんな思ってるんですけど、これぐらいおかしいことですよっていうのをこう、うん、例えばね、はい、あのフランス料理店に行きますと、はい、でそこはこう雑誌で見ててめっちゃ行きたいと思ってたんですよって、憧れのフランス料理店はもう高いのも分かってるんですよね、ある程度だって行きたいんですから、はい、で予約取れないと、めっちゃ行きたいと思ってこうねカップルで行くんですよ、はい、で行きました、でこう席に着きました。フランス料理食べたことないじゃないですか基本ね、あんまり確かに、ね、自分が美味しい思ってるのは何か言うと、なんかマヨネーズかけたりとか、その、ね、はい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 、塩コショウ振ったらええやんかみたいなのしか食べてないんですよ、でそれが美味しいと思ってるんですよね、うんうんうん、でさっき言ったデザインで言うと、はい、これボールドにしてください、うん、ここ青じゃなくて赤にしてくださいいうのは、うんうん、プロに対してね、確かにあのフランス料理これ味ちゃうな、いつも食べてるマヨネーズちゃうわって言ったら、その厨房に行ってすいませんこれマヨネーズ入れてくれますかってこれマヨネーズねめっちゃ美味しいんすよっていう言うてんの、醤油入れたらもう完全に間違いないんすよって言うてんのと同じなんすよ、はいはい、確かに確かに、あなたはデザインのプロではないんです、いやあなたの職業はプロでやってるかもしれへんけれども、デザインとかプロモーションに関しては素人なんです。あなたの好みはもちろんあるかもしれへんけど、それに関してはプロの域に完全にその土足で入って厨房に行って、マヨネーズ美味しいんですよ、だからこの味付けにマヨネーズ入れてくださいって言うてんのと一緒。そういうことですね。でこうそんな人いないですもんね絶対。そんなこといない。そんなん言うわけないじゃないですか。めっちゃ恥ずかしいじゃないですかそれって。そんなんせえへんって分かっ、これはこっちのケースでは分かるんですよ。そうですね。で、うんうんうん、いやお客さんから言われた、いやちゃうんやけどなっていうシェフもね。うん、でももう言われるから、お客さんに言われたら、まあまあ分かりましたわ、あえて入れますね。で出てきます、美味しないなって当たり前なんですよ、それね。そうなったらだってごちゃごちゃ、プロのね手料プロのその料理に、マヨネーズ、素人のマヨネーズのあれが入っとるんですよ、うん、そう、それで効果なかったわって言ってクレーム入れられた。これは出来上がったら、いや自分の言ったことには上がってるけど、結局なんかいまいち美味しないな言ってね、でしょ、うん、もうそれ、いやこっちの人分かってますよ、そのシェフは、いやあのマヨネーズ入れたら、それは素人 の、 その味付けなんか入れたら美味しいもん上がるわけないじゃない、でもあなたが入れたからって言ってそれをなるんです、うん、でこれで、ま、納得するかって言ったら納得しないんですよ、それもちろんね、うん、そうですよね、もう入れたらだってその素人のテイストが、うん、素人のデザインセンスが入ってるもプロのもんに ね、 そうすね、いいもん上がるわけないんですよ、うんうん、でもこっちからすると、いやお客さんがこれでいいって言うたんでっていう、で結果当然出ないんですよね、そんなもん、そうですね、いいってならないんですよ、その、うんうん、でこのお客さんはなんて言うかっていうと、いや多田さんにデザインしたのに結果出えへんやん、そうそうですね、そうなりますよね、ってなるんですよ、うんうん、で挙句の果て、はい、いやお金払いませんとかなってます、あ、いやそうですよね、よくあることですよね、これね、思ったのができなかったんでちょっとお金払いませんわ、はいはい、あ、そしたらもう最悪なケースですよ、うんうんうん、でこれはさっきのねフランス料理のあれに例えると、厨房まで行ってわざわざマヨネーズ入れてくださいって 口、ね、口出ししたと、はいはい、で出てきたもんまずかったから、お金払いませんわ帰りますわって言うと、やばすぎですよ、こっちで考えると絶対ありえないじゃないですか、でもね、デザインに置き換えた時に普通にあります、そのボールド、いや、いや、もうほとんどそうですよ、ボールドにしてください、これの写真をこれにしてください、この赤色にしてください、自分のせいだって気づかないですね、いやそれは絶対に分かんないですよ、
分かんないんですよ。もうそれがもうお客さん、まあ決裁権はお客さんにあるんでね。まあね、そうですね。でお客さんは自分の作ってもらいたいものを作っ、うん、お金払ってるんだから、うん、こっちの言うことつ、うん、聞いてください。多分僕が言自分が言ったことをいい感じにやってくれるだろうっていうなんか謎の、まあそれもありますもちろんね。うん、でもねそれはあのさっきも言ったね、うん、確認っていうね。実はねこれ確認が大事なんですよ、うん、これ、うんうんうん、ボールドにしてくださいって言われたら、うん、もうボールドにしないとダメなんですよ。だってお客さんに決裁権があるわけやから、ね、まあ、これ正解言いますよ、はい、これ今から正解言いますね、はいはい、これをいい形にしようと思ってプロの、はい、ね、はい、プロのテイストを入れながらこのお客さんの、はい、ね、テイスト、あのゴールっていうか好みも入れる、はい、最善の聞き方っていうのはあるんですよ、はい、でもやっぱりそのねプロに任せてたら全然違う方向に行くケースもあるわけやし、これがいいんですけどっていうね、そういう場合は正解今から言います、はい、これあのこの写真を私は入れたいと思うんですけど多田さんはどう思われますかっていう、これが正しい聞き方です。あ、確かに確かに確かに、これこの人は入れたいんですよ、うんうん、でもその分かんないですよね、うんうんうん、ね、フランス料理で言うと、もうちょっと濃い味の方がいいんですけどこれ濃い味になりますかねって言われた時に、いやこれはもうこの味なんでなりませんって言われたらもうそれはしゃあないし、うんうん、あ、分かりました、本日はちょっと濃い味にしますねっていうシェフもおるかもしれへんじゃないですか、うん、まあ、そうですね、確かにそうやって言われたらあのなんだろう、クリエイトして作る側もあのなんか考えやすいですよね。そう、うん、言われたら、あ、はい、この人この写真入れたいんやなとか、うんうん、あ、これはこうボールドにちょっとこう目立たせませんかねって言われたら、うん、あ、ここはなんならまあボールドにできますけどここもボールド使ってるんで、はい、もう目立つならどっちかですとかね、うんうん、だからそう言われたらこっちでこう咀嚼して渡すことができるんです、うんうん、そうですね、うん、でそのやり取りの中でお客さんが本当に伝えたいことってこれやって分かったりもします、ね、分かります、分かります、うん、そう言われたらプロとして、あ、ここはもう NG です、うんうんうん、こんなん絶対ないんで、うん、NG ですって言われたら、うん、あ、分かりましたっていうのが一番いいんじゃないですか、うん、確かに要望も聞いてるし、プロの意見としてあのちゃんと責任を持ってこうですっていう、はい、うわ、これでも音楽とは全然違います、対処法が。あ、そうなんや、やっぱビジュアルだから情報量がしっかりあるから、はいはい、そこまでしっかり、ごめんなさいもう時間があれですけど、全然全然詰めないといけないですけど、音楽の場合は、音楽の場合は、うん、今回は時間の都合上ここまでとなります。また次回後半お楽しみに。さよなら。